でもこれで多分食べれる。これいいの？多分はい。生いいの生。やだまたやだ食べるわ。まあ半分に切らんねん半分に切った方がいいんじゃないの？っていくがねああダメよ。びっくりして食べなくなる。食べるかな。ちょっと切れなかったらあんたはもういい子でいいの要は鶏肉っていいの？来た。ちっちゃい方がいいんじゃない？ねえねえ切ったんけども半分にして。ペロンって舐めるだけ。いいの？鶏生か。半分でいい半分。カエルはよ鳥を食うときよ焼いて食うってよ。生でいいの。見るねや逆に。じゃあでもさ言えばいいじゃん。なんでそれ無視してんのじゃん。すごいねこれ。やめても。うわでもよパッて食べる上ないよ筋肉がさ筋肉じゃなくておい想像したのと違う。またペロンっていったの。手を使うこれ想像やよ手使ったね。これさ下でペロって食うのかと思ったら。これ虫は軽いのがいくんだな。これで触っていいの？どう？触っちゃダメね毒がこういう毒が出る毒が出るね。アフリカだって触っていいの？飛ばないこれプヨンって。飛ぶけど。飛ぶんだうわじゃあやめとこう。